くね。はい、まだまだいくよ。はい、はい、押さえて、はい、もうちょ、はい、はい、もう一回ぐらい、はい、はい、OKOK、取れたらスタンディングでいい、行こうか、立ってみたいね。これ様になってるけどね、結構やってる雰囲気よ、ね、腕だと太いけどね、いいよ、ザッ、まあ、相撲取りやね、これ腕がね110やけんね、111やけんね、詰まるように見えない、はい、OK、 ちょっと下に置いて、ちょっと休んでね、休んで、ちょっと10秒ぐらい休んで、もう一回行こうか、せーの、行こう、よし、上で逃がさない、上で逃がさない方がいいね、上で逃がさないで、もう一度、はい、OK、ちょっともう一回休んでね、ここで休んでもう一回ラストね、せーの、はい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 、OK よ、で、そこ終わったりね、あとまあここをグーッとしてみたらいいよ、そうね、もう太いのは太いけどね、3日前から始めて111、110、109ときたけどね、1キロずつ減ってるけどね、まあ食事も頑張ってるやろ、はい、夜だけ減らしたい、そうね、大記録作ろうや、記録作りたいっす、まあ100は切るよね、これは頑張ればね、切りたいっすね、だから夜だけ気をつけたらいいけどね、最初ね、で、まあできるだけゆっくり食べてバカ食いがしないようにね、はい、みんな驚かすぐらい頑張ってよ、まあ、体の全国大会やけどねあの頃みたいに、いやそれはいけるよ、まだ19だからね、もう根性を見せようや、はい、YouTube アップしてるから、はい、本当でも110、ラグビーの子も言ってたけど111にはなれないよ普通ね、だからラグビーとかアメフトやってる子は体重欲しいって言うけど ならないんよ、でも運動能力高いよね割とでね、はい、身長何個あると75っす、あそれでかいよねやっぱりね、天然で111いきゃね、はい、ぜひ今度はダイエットで頑張ってね。